ご自身に優しくというそういうメッセージを込めて演奏しました。元気いっぱいな気持ちじゃない方もね、もしかしたらいらっしゃるかもしれないっていうところで、皆さんのね、心に何か届けられるような、そういうメッセージとメロディーを紡ぎたいなっていう思いで演奏しました。今ね、調子が悪い方も必ずね、解放にね、向かっていくんじゃないかっていう、そういう願いを込めてますので、きっと大丈夫っていうところで、優しい言葉をね、ご自身にかけて、毎日を過ごしていただきたいなっていうふうに思います。